ね、単発で、バキね、単発で当てました。どっかの誰かさんに動画丸パクリされるくらいだったら僕は YouTube やめます。XP じゃなかった。動画パクってるでしょって本人に聞いたらめちゃくちゃ逆ギレされて、めちゃくちゃうざかった。じゃあ春だよなんとかのやつ、これやったらだってもう寝る時間じゃないの。マジ狂乱のさ、着物子さっき買ったんで、また旅じゃなくて猫ビタミンだ。買った。マジで弱いけど星1クリアしてるからね、敵がもう分かっちゃう。狂乱のこの猫だし、波動めっちゃ強い。逆にしてね、これ絶対気持ちいい瞬間だ。波動でここら辺にいるやつ強い。おおここクリアしたら終わります。これで今何本とか撮ってんだろう。
いいや。終わったら友達のこれ入ってるかな。よし。ゲームの音が大きくて声入ってないんです。なんでこの前の動画全然声入ってなかったし。you